貝打ちで取れたから城南島持ってくよ。厨房トンネル入るよ。今日2本目かしらお昼に1本目出しちゃったね。窓の人はちゃんと見てて、重っ、超加速する。パンダのコンテナ買ったからさ、嬉しくてカメラ回しちゃった、はい、パンダ乗っけたから緊急でカメラ回しております。緊急だから。天気良くなったね。トラックしばらく洗ってないから超バッチリだけど、土曜日洗おうか、ね、今週日曜日また4トンあるからさ月曜祝日でしょ、だから入れちゃった。重くて失速するから7足入れらんないやん。トンネルは涼しいね。暑くなってきたね。むしろほら6足でも登んないやん6足でも登んない。鳴り声上げてるよ。重てーっつって。じゃあ、城南島の、ファミリーマートのふりしたポートマートから見守るからね。右折混んでるかな。この右折いつも混むからね。重いし怖いから慎重に行かないと。あ、いないな。鉄橋をコンテナ取られた。よいしょ。あ、いた。草が近いね。よしこれはもうあれかな、ボーナストラックなしでもうポコンって出しちゃうね朝は喋っただけだから夜は走行動画だけ、ね、いかがかしら、これ信号 2,3 回いけないね。
ちょっとこう頭出し気味しとかないとさ右寄せだったらほら俺こっち引っ掛けて曲がれないからね。怖いな家。離脱したんだよ、離脱。ほら、パンダ見える？パンダ、ほら。ほら、カーブでパンダ見える？見えない？よいしょ。パンダ見えない？よいしょ、ほら。ほら、パンダ見える？見えた？見えた？ミラー見える？ほら。パンダだよ。パンダを自慢しているだけで、動画回してるからね。これ右折混んでるときはさ、あっちまっすぐ行ってあっちから曲がったのが早いんだけどさ、あれさっき言ったっけ？よいしょ。でこれ焦って突っ込むすると、ね、封鎖しちゃうからね。2回はいけないね。突っ込んじゃうか。これ市街地だったらほら横断歩道塞いじゃうんだけどさここ渡ってる人見たことない。でもほらギリギリ収まったんじゃない？ね。この混んでる時に今みたいにさ、自分の入るスペース空くの待ってる間にさ、横からピュッと入られると超腹立つノリだよね。ね。読売巨人軍は永久に不滅ですってね。腹立つノリだよね。そうそう、あそこのほらこの今曲がるとこさ行って、あの検査場の手前なのね、信号がない譲り合い交差点、あそこまだね、まだ分かんなくて、ほら手前で止まって譲り合ってる人がたまにまだいるんだけどね。そう、あそこも大丈夫だからね。あそこ広くなったから大丈夫だからね。まあ右折と直進と左折が、ね、混在するからさ、譲り合いは変わりないんだけどね。でも開墾同士だとあそこ右折左折がね、こっちから行く左折と向こうから来る右折が圧倒的に多いからさ、あと直進か、ね、それ止まんなくていいだけでもだいぶすんなり行けるよね。お、これ1回でいけそうすんね、これは。途切れたよ、これ。1回でいけそうすんね。あ、いけるいける。これすごいいける。重いけど頑張れ。頑張れー。頑張れー。あかんなったけど許して。ほら、前も来てるよ。よいしょ。うん、よいしょ。
そこに今ピンクのバンバン通ったね、いずれ交差点もう譲らなくていいからね、譲るんだけど譲らなくていいからね。じゃあ終わり、お疲れちゃん、お疲れちゃん、お疲れちゃん。ちょっとボーナストラック取るつもりなかったんだけど、ほら海ね、大井水産がまたコンテナ取り来たからさ、前にの返却でまた厨房戻るよだからとりあえずボーナストラック取るつもりなかったけど、ボーナストラックね。じゃあ終わる。じゃあ明日もご安全に、お疲れちゃん。